これは2018年に森アーツセンターギャラリー六本木ヒルズに21丁のストラディバリウスが世界中から集結した展覧会だったんですが、これをですね、この内容をより多くの方、そして世界中の方にこのバイオリン、そしてストラディバリウスの魅力を感じていただければと思います。なぜ300年経った今もストラディバリウスは人間の感性を揺さぶる特別な響きを持っているのか。科学進歩の中で生きているにもかかわらず、生きた名器として我々に感動を与え続けているのか。この圧倒的な知名度を誇るストラディバリウスに焦点を当てた展覧会は、1回目、イタリアのクレモナ市で開催。2回目はロンドンで行われ、そして今回3回目、アジア初となる展覧会を2018年10月、東京港区六本木の森アーツセンターギャラリーで東京ストラディバリウスフェスティバル2018として催しました。はじめのコーナーにはイタリア・クレモナにおける500年前からのバイオリンの歴史を展示しています。ストラディバリウスは突如天才として生まれただけでなく、その師匠や世界最古のバイオリンと言われる先祖アンドレア・アマティ、アントニオ・ストラディバリの後に続く偉大な制作者たちの全体の流れを理解することができます。世界で最も古いバイオリンの一つ、アンドレア・アマティ、フランスの国王であったシャルル9世のために1566年に特別に制作され献上された名器。バイオリンの起源とそれがストラディバリウスにどのような影響を与えたのかも知ることができます。信憑性が高いと言われる肖像画の3点を厳選して展示しました。1枚目は1859年、ストラディバリに会った人の証言をもとに描かれたもので、多くの専門家が認める代表的な肖像画です。2枚目は1886年、19世紀のロマン派の影響が強く神秘的によく描かれすぎていると言われています。そして3枚目が、これこそ何としてもフェスティバルで展示したかった日本初公開の肖像画。最近発見され一般的に知られていないもので、クレモナ市バイオリン博物館で限定公開されていました。1677年に33歳の名工の姿を本人を目の前に理想や想像を排し忠実に描いています。Certainly there's better violin making today than probably any time in the recent history. We are adding more and more knowledge through science about acoustics and about violin making. But the thing about great violin making is that it's more than just technique. It's like for a writer to learn how to spell correctly and to use the grammar correctly. That's very good, and it's important for violin makers to learn good skills and good workmanship and that kind of thing. But we also have to say, a good writer has to have something to say. And for a good violin, a great violin, I think you see the personality of the maker, you see a feeling from the work. So that the workmanship serves to help the violin maker say something. It's a tool, it's not the final result. And that's important. The sound is an important thing. The artistic part of the violin is the important thing.
And the workmanship, the craftsmanship is very important as well because it serves that.製作部門ではもう今は非常に技術が高くなって、ストラディバリウス時代よりもいろんな製作道具も増えてるし、製作にかける時間っていうのはその時代よりももっともっと増えてる。だから技術的には非常に我々の技術でもストラディバリウスよりももしかしたらもう超えてる、技術的には超えてる。じゃあ何がでも技術的に超えてるのになぜその音は近づくことができないのか。いろんな演奏が買って購入して演奏していい音だって言われてもやっぱりストラディの音にはかなわない。ストラディバリもアマティの時代も全てやっぱり一人の人間がその工房の中での体験の中で、工房の中で要するにそのいい作品を積み上げていって完成するっていうものの考え方。Yeah, Antonio Stradivari is Antonio Stradivari per noi è il maestro dei maestri. È lui è il maestro inarrivabile. È molto difficile per noi poter pensare di arrivare a un suono come quello di Stradivari e di arrivare a fare quello che ha fatto Stradivari, ma per un semplice motivo.Perché comunque non abbiamo più quella mentalità, non, abbiamo, non, non siamo più persone che pensano come pensava Stradivari. Non siamo più nel periodo di Stradivari. Abbiamo perso quella cultura che Stradivari aveva, nella quale lui viveva, nella quale creava i suoi strumenti. E perciò è veramente difficile. Abbiamo perso quell'alchimia, quella chimica, quel modo di pensare dell'architettura, del mondo...con come pensava Stradivari, e per noi adesso è veramente molto difficile arrivare a quello che ha fatto il maestro. クレモナの工房の様子を会場に再現、当時から受け継がれている制作過程のライブデモンストレーションを行いました。ここでフランチェスコ・トトさんがバイオリン制作のデモンストレーションを担当。彼はストラディバリウスに対する凄まじい探求心を持った現代の作家で、イタリア・クレモナに工房を構えています。過去の音を追体験できるようにしたい。構想から3年をかけ、展覧会開幕の1ヶ月前に仕上がった渾身のインスタレーションがストラディバリウスタイムレスジャーニーです。約300年前のアントニオ・ストラディバリの小さな工房に響いた音、ベルサイユ宮殿に100年前に響いた音、そして日本が誇るサントリーホールに今も響く音を追体験できるようにし、耳と目で体感するデジタルインスタレーションです。これはストラディバリウスが、このフォルムで行こうというふうに決めた時があるんですね。それはフォルマ B っていうんですけど、ストラディバリウスの本当の価値、本当の魅力を言葉でも理解してもらえるように、演奏前に楽器の特徴や300年の歴史、音の特徴などについてレクチャーをしてから実際の演奏を楽しんでいただくというレクチャーライブコンサート、国際的に活躍するバイオリニスト19名が集まり、毎日違うストラディバリウスを弾き比べる生演奏、そして世界に一丁しかないビオラや幻のギターが多くの来場者の前で演奏されました。Some of them I had for a longer time, so I could really get accustomed. They are living instruments, they're living organisms, they're like people that you have to talk to. If you have learned something on one violin, on Stradivari, it doesn't mean that you're ready to play another one.Another instrument is another life, another body, and it's like meeting another person. You start all over. The process with Stradivari starts the minute you touch the bow and the bow touches the string. And the instrument teaches you how to play.
人の手から手へと渡り、新たな所有者と出会うことで、今日まで生きた楽器になり得たストラディヴァリウス。古くはローマ法王から、そして現代の演奏家に至るまで、ストラディヴァリウスの一丁一丁に付けられた名前には、出会いのストーリーが潜んでいます。こちらはですね、サン・ローレンツォ、1718年にアントニオ・ストラディヴァリが制作したまさに黄金期のを代表する作品になります。この黄金期のストラディヴァリの作品の中でも非常に大型というふうに言われています。これは少し専門的な話になるんですけれども、ストラディヴァリが用いた型大きく分けて3つあるんですが、 P、P、G、G というふうに3つあるんですけれども、その中でも G といって G フォーム、いわゆるこの一番グランデという意味なんですね。 G は大きいという意味で、当然大きくなりすぎてはいけないんですけれども、これがもういわゆるバイオリンの限界値と言われる大きさまで、作った方なんですね。音色は もちろん素晴らしいですけれども、力強さもしっかり残っていて、そして音の届き方ですね、いわゆるプロジェクションというふうに我々は呼ぶんですけれども、ものすごい音が一直線に、ものすごい遠くまで、しっかり飛ばす力がある。これはコンサートホール、どんな会場で聞いてもそれは明らかで、その迫力に圧倒されるというのがこのサン・ローレンツォ、この楽器の特徴になります。でもう一つ、もちろんこの歴史的価値をぜひ、説明申し上げたいんですけれども、マリー・アントワネット、皆さんご存知だと思います。マリー・アントワネットには専属のバイオリニストがいたんですね。ジョバンニ・バティスタ・ビオッティという、素晴らしいバイオリニストがかつていたんですけれども、そのバイオリニストが所有していたバイオリンがこのサン・ローレンツォという楽器です。実はこれは X ビオッティというニックネームも実はついておりまして、そのビオッティというのはジョバンニ・バティスタ・ビオッティ、このまさにこのバイオリニストが所有していた名前がついています。で最後に驚くべきところといいますか、この現存する600丁のストラディヴァリの中でこの1丁しか、ストラディヴァリが実際にこう書き残したメッセージがある、残されている楽器はこれしかないんですね。もう1丁のみしか現存しません。この部分なんですけれども、これラテン語で書いてありまして、日本語で読むとこれはですね、富と栄光はその家にありというふうに書かれています。でこの文字はですね、我々も研究室で実際にそのインクが本当にいつの時点で書かれたのかとか、どんな質でが残されているのかとか全部研究しまして、で後にこの書かれているこのインクがですね、ストラディヴァリが残した手紙があるんですけれども、そのインクと一致したということが、この研究結果で分かったという大変貴重な、楽器になります。こちらはストラディヴァリが制作したバロックギターになります。これはほとんどご存知の方いらっしゃらなかったと思うんですけれども、この展覧会で展示するまでは、このバロックギターはですね、世界に5丁しか、現存しないと言われている貴重な、ギターになります。そしてそのこの5丁の中で、このサビオナーリというニックネームがついたこの1679年製の、バロックギターはですね、唯一演奏可能な、ギターとなります。この1丁しか演奏ができ、状態で保存されていないという、ことになります。ストラディヴァリは、チェロも作っておりまして、それはまあ約50丁で、そして12丁残されているのがビオラで、まあ、この2つまではご存知の方もいらっしゃると思います。まあ、もちろん他にもマンドリンなども制作しておりますけれども、ただこのギターだけはですね、もうイタリアの文化遺産ですので外に出たことがなかったんですね。なので今回の展覧会で初めてアジア圏にこのバロックギターが運ばれてきたことになります。このギターが日本でこの森アーツセンターギャラリーで展示されることが決まったのは本当にギリギリでした。オーナーさんと本当に奇跡的に、博物館の館長に紹介していただいて、突然、国外に持っていくことが許されたという本当に奇跡のような出来事の思い出が詰まった楽器の一つですね。音色はですね、本当に言葉では言い表しにくいんですけれども、本当に宝石のような音色ですね。もう本当に聞いていてほとんどの方がもう涙していたのを今でも思い出すんですけれども、
もう本当に繊細で、でも本当にその奥にすごく深みと迫力が感じられる素晴らしい音色でした。また僕自身も聞きたいと思っております。こちらの作品はロード、1722年にアントニオ・ストラディヴァリによって作られたバイオリンになります。大変目を引くのはこの装飾です。この装飾にはこの和紙だったりイルカ、そしてパフリングというこのコーナーですね、外側にはこう円形だったりひし形のこう真珠象牙がこう施された大変もう宝石のようなバイオリンとして有名な楽器になります。このようにですね、装飾が施された楽器ストラディヴァリウスは世界に10丁しか存在し現存しません。もともと10丁しか制作していなかったかもしれないとも言われている大変貴重なものになります。この10丁のうち8丁がバイオリン、そして1丁がビオラ、そしてもう1丁がチェロになります。これで合計10丁の装飾が施されたこの美しいストラディヴァリウスの現存本数になります。もう一つの特徴といたしましては、このロードという名前なんですけれども、これはピエール・ロードというフランス人の大変かつ有名な作曲家が1700年代の後半にいたんですけれども、この方が所有していたことでこのピエール・ロードのロードという名前が使われたというところですね。先ほどストラディヴァリにはニックネームがあるというふうに申し上げましたけれども、それはこの所有者の名前が付けられるということで、こちらもロードという名前が付いています。これはアシュモレアン博物館といって、大学博物館としては最大というふうに言われているんですが、イギリスのオックスフォード大学の中に、ございます。このアシュモレアン博物館の中にこのロードというものが常に展示されている状態で、今回これが日本に来るということに対してすごく話題になりました。私もこのロードという楽器をぜひこの展覧会にお借りしたかったんですが、全く実現できないと思ってたんですね。ギリギリに決まった楽器になります。史上3回目アジア初のストラディヴァリウスの展覧会、東京ストラディヴァリウスフェスティバル2018は7日間で史上最多の12,950 人もの来場者を集め、すべてのプログラムを終了しました。皆様最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。いかがでしたでしょうか。私も振り返ってみてよく実現できたなというふうに自分でも改めて思います。この開催までのこの5年間というものは本当に自分にとって長いようで短かったんですけれども、この5年後の展覧会を実現するためにどのようにこう諦めずにモチベーションを保ち続けるかというのが本当に大きな課題でした。辛い時期もあったんですけれども、皆様に本当にサポートいただいたおかげだと考えております。今回その21丁のストラディヴァリウスを集めるだけじゃなくて、それをほぼ全てを演奏する、今まで公開されることがなかったアントニオ・ストラディヴァリの肖像画を公開したり、もうストラディヴァリ全てにまつわることをストーリーをつけて解き明かして展覧会にすることができました。そして協力いただいた音楽家の方もたくさんいらっしゃいます。本当にこの場をお借りしてお礼申し上げたいと思います。どうもありがとうございます。今後も新しい企画をたくさん考えております。バイオリンという楽器を通して少しでも音楽業界に貢献できるように頑張っていきたいと思います。最後に一つご案内でございます。こちらの本が7月20日より発刊になりました。全国の書店にて販売しております。おかげさまでもうすでにたくさんの方にお買い上げいただいているようで本当にありがとうございます。ここにですね、私が語らずともすべてこの5年間のストーリーがこちらに入っております。いろんな角度からのストラディヴァリの生写真、それだけじゃなくて解説が入ってます。で、歴史も公開されてます。でさらにですね、こういったものを紙の本で紹介するのは初めてとなるんですけども、先ほど申し上げた3つの肖像画、アントニオ・ストラディヴァリの肖像画もこの本に載っていますので、ぜひ音楽家の方にも
楽しんでいただけますし、コレクターの方にも楽しんでいただけますし、まあ、何よりも私はビジネスパーソンの方に読んでいただきたいなと、考えておりますので、ぜひ、手に取って、読んでこれをご覧いただければ幸いです。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。